違うお菓子がもうちょっと綺麗に準備してもらえばすみません。はい。今日マッチがちょっと長いすみません。ああ、そうです。暇だったね。それからクリスマスのメインを作りますので、すみません。ああ、すごいですね。ソーセージ、はい。月曜っていうか、月曜、まあ連休最終日。